国道323号は、佐賀県佐賀市から唐津市に至る一般国道である。佐賀市北西部から唐津市東部の山間部の集落を通る国道である。佐賀市の中心部を起点に、佐賀市大和町大和梅野まで国道263号と重複し、加瀬川の佐賀を北上する。国道263号は、大和町大和梅野以北も、 加瀬川の左岸に伸びるが、道路線は左折し、単独区間となる。川上橋を渡って、すぐ右折し、川向こうの国道263号と、並行しながら加瀬川の右岸を北上する。佐賀市富士町大和内野で加瀬川沿いに左に、カーブして、西に向きを変え国道263号と離れ、熊野川温泉を経て、旧富士町の中心部であり、 古道温泉のある富士町大座古道で右にカーブして、再び北上する。佐賀市の北西端に近い富士町大座中原で、再び左にカーブし、終点まで精神する。観音峠を越えて、唐津市に入り、唐津市役所七山支所、七山温泉を経て玉島川沿いに山を降り、旧浜玉町の中心市街地にある、浜玉町浜交差点が終点となる。単独区間内は、 福音が、やや狭い区間がある。なお、加瀬川ダム建設に伴い、佐賀市富士町の一部区間で付け替え工事が行われ、路線が改良されている。佐賀市富士町の山あいを通る、国道323号佐賀市富士町大技、古東峠トンネル起点から、ありがとうございます。